ぶんちゃん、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 これ何、これ何、ぶんちゃん見えないかね、ぶんちゃんこれ何、外にいたらしいよ。あ、サボテンにくっついて、かん、これ無理やり引っ張っていいもんな、ダメってことはない。でカブトムシの扱いわかんないんだけど、足ちょんってやったらくれる、ぶんちゃんカブトムシ見るの何年ぶりかね、全然離れんやん、うん、サボテンくっついて痛くないとかや、貸して、噛みついてせん何で噛みつくの、わからんけどさ、うん、なんかいた、ぶんちゃん見て見て、ぶんちゃんカブトムシだよ、少年のアイドルだよカブトムシで、よいしょ、ちょっと手から離れて、ちょっと手から離れて、手からね、かん、手から離れないんだけど、どうやって離すん、無理やり離すと痛い、あだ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 、新生虫って、え、サナギから出て帰ったばっかな、じゃあカブちゃんだよ、え、ブンタクワガタ噛んだからね、え、マジでガブって綺麗に挟んで、あ、ちょっと待って、君胸のさ、目をさ隠しといて、手で胸の目、ミッキーの、うん、あ、いいよ、うん、ちょさっき、ブンちゃん、あんなに昔までさ昆虫好きだったのにどうしたの、年取った、やっぱ大人になると昆虫ダメになる人いるしね、あ、ブンちゃんビビってる、ブンちゃんカブトムシと相性悪いらしい、ブンちゃん全然カブトムシ好きじゃなかったね、なんか子供の時まで食べ物かのように喜んでたけど、大人になると変わるもんだね、姉ちゃんだけで喜んでる、ご飯食べてんのそれ、あ、食べるんだ、文太から承諾が得れなかったからこいつは逃がすことにした、家族として認めないらしいよ文太は、文ちゃん別にカブトムシ嫌いなの、あ、怖いの、怖いのカブトムシにひっついて餌食べてるよ、文太の毛角にくっつけてさ、肝座っとねブン、いとブンちゃんのテリトリーの中でご飯食べてる民いるよ、見て見て、ゼリーが減ってるよ、この羽も役に立つことがあるのね、ブンちゃんカブちゃん逃がしちゃうよ、ブンちゃんカブちゃん逃がしちゃうよ、最後の挨拶せんでいいの、せっかく家族になったのに数分間だけ、ブチカブトムシ逃がしちゃうよカブちゃん、ブチカブちゃん逃がしちゃうよ、ブチカブちゃん逃がしちゃうよ、ブンちゃん逃がしていいの、お別れせんでいいの、ブン、ブチカブちゃん逃がしちゃうよ、いいのブン、じゃあ逃がすわ、嫌われてるもん君ブンタに、カブトムシ愛護団体からさ苦情婚家だけが心配やわ、いじめもんにしてみたよ、よし